皆さんこんにちは、アンナです。今日はカチョクチビのチナさんです。でカチョクチビのチナさんの家に来ています。わあ、すごい機会なんですけれどもでせっかくの機会なのでチナちゃんにいろいろお話ししたくて、そしてなんとぜひぜひチナちゃんの家を紹介していただきたいんです。でなぜかっていうとティナちゃんはすごくこう、なんでしょう、健康的で、すごいスタイルも良くて今、夜だからちょっとポコッといや、なってない、なってない、全然なってないのですごく多分、その体重の管理もしっかりしているんでしょうし、何かそういう健康的な生活しそうな人なのかなと思ってそれを含めてティナちゃんの家をちょっと回ってチェックして、どういうことをやってるか、どういう生活しているか見てみたいです。ようこそ。いいですか怖いよ怖いよ、チェックしますよ。あ、本当何でもいいですすごいすごい楽しみです。では行きましょう。最初どこから行こうかな。何をチェックしたいんですかね。でもまずは多分ティナさんはいっぱい食事を気にしてるんじゃないかなと思ってますけれども、いかがでしょうか。まあでも食事は気にしてるっていうよりかは、最近はちょっと、なんだろう、前は食べたくない時でも食べてたかな。時間になったら食べる、って感じ。最近は食べたくない時は食べないっていうルールがある。わかりました。きちんと自分の体を何を欲しいか欲しくないか聞いて、食べたくなければ食べないっていうことですね。時間とか守ってない、本当に食べたい時に食べる、食べたい時は食べない。どういうもの食べてるかな。ちょっと冷蔵庫の、冷蔵庫いいですか。冷蔵庫行きましょうか。冷蔵庫ちょっとね、私は絶対自分の冷蔵庫は見せたくないんですけれどもちょっと見てみましょう。冷蔵庫はね、本当に何も入ってないんですけど、ちょっと見てみたいんですけれども、納豆が入ってるね。この卵のやつを一番好き。おお、納豆いっぱい食べますか。納豆は結構ね、豆だから体にいいので。これはちなみにラナ晩酌のラナにもらったえ、なんでしょうそれ。これはお米に入れる、なんでしょうかね、美味しいやつ。大人の何か、大人のシャケシャケ明太。ああ、面白い。結構美味しいよ。ご飯と食べると美味しいですね。そして卵ももちろん、結構物がないんですけれども、ちゃんと食べていますか。私はすっごくパンパンで私もね、もう最近正直で言うと面倒くさくて時間がなくて、昼とかは米だけ炊いて、おかずは買う、っていうパターンが多い。でも朝は絶対これを食べる。それ私も大好き。これ。そうそうそう、大好き。最近は必ずこれ食べるようにする。そしたら、体のこう代謝が、お通しが良くなる。そうですよね。味も結構私はそれが好きで。大好きですね。なるほど。あと野菜は結構たっぷり。まあ野菜はちょっとしか書いてないね、今。でも毎日、なるべく野菜を食べる感じなんですね。食べるようにするね。へえ、面倒くさいけど野菜は食べないといけないから。わかりました。はい、では次は運動道具もぜひ伺いたいんですけれども、すっごく何か重そうなの持ってきてるんですが、ダダダダ。私ジム行ってなくて。すごい。やってるんですよね。家でこんなの持ってるんですね。すごいですね。何キロぐらいですか。軽いや、18ぐらいしかない多分。すごいですね。どういうのがやってますか。これでスクワットをやってたりとか、これとかデッドリフトとか。デッドリフトとか。はあ、なるほど。ぐらいかな。すごい重そうなんですけれども、あとは何かありますか。私のね、すっごく大好きなものがあって、まずこれを紹介したい。はい。これは室内で、はい。履く靴？靴。なんで靴が必要ですか？靴は必要。必要。私はしないんだ。バルコニーがあって、バルコニーでめっちゃ縄跳びする、毎朝。縄跳びすごい。縄跳びだと、
跳びだと靴がないとできないから、そうですよね。へえ、なるほど、縄跳び用の靴ですね。じゃなく、まあ私は縄跳び用に使ってるんだけど、はいはい、これは帯用の靴らしい。あ、滑らないように多分そんな感じ。滑らないし、あと柔らかい。ここ痛くない。でなんか面倒くさくない。もう本当にこう、あの靴下みたいに履く感じ。面白いですね。あとね、あと本当にめっちゃ大好物があって。ごめんね。これ。何で分かる？分からないです。何それ？めちゃくちゃいい。これ、ね、ボールで遊ぶ感じじゃないですか？じゃなくてマッサージ。マッサージ、これでマッサージする。どういう感じでですか？マットとかは着て、これはね、本当に本当に最高のグッズ。私仕事はね、このパソコンがいっぱい並んでるんですけど、家から仕事してて、ずっと座るんで、座ってるんだよね。そうですね、結構疲れますね。なんかすっごいこことか全部痛くなっていて、これをやると一気に痛くなくなる、はい。どんな感じで見せてください。本当に簡単で、はい、なんか痛いところの痛い筋肉にこれをこうやってしてほぐすだけ。めっちゃ痛いの、痛い人は。どう、聞いてますか？なんか気持ちいい。こんな、あ、痛い。そう、痛いところを。痛い気持ちいい。うん、面白い。なんかすごい。こんなちっちゃなボールで。でしょ？できちゃいますね。でしょ？すごい。テニスボールとか野球ボール使っても同じ効果。あ、そうなんですね。うん、すごい気持ちいい。これ私も持ってる。まだ使いこなせてないんですけれども、そうですよね。こういうやつとか、これによるとなんか足じゃなくてお尻に入るんだよね。なるほど。力が。なるほど。もうちょっと使いたいな。家にもあります。こちらもちょっとちらっとお話ししてくれたんですけれども、これは何ですか？これはスタンディングデスクですね。スタンディングデスク。そう、なんか立ちながら仕事してる感じですか？そう、なんかこれやっぱり椅子でずっと座ると、うん、なんか嫌な気持ちになる。すごいですね。でも立ちっぱなしだと結構大変じゃないですか？実はね、科学的立った方が楽という感じ。科学的に立った方が集中力が高まるらしい。本当ですか？何分ぐらいこう立って仕事できるんですか？私1時間とか、まあ、30分とかここでやって座ってカフェとかに行ったりする、適当でやってる。なるほど。ジナさん、ありがとうございます。なんかいろいろこう見せてしまって、今日はそういう予定なかったんですけれども、紹介してくれてありがとうございます。素敵なお宅です。先ほどアンナさんが私のチャンネルでも動画撮ってて、なんかいろいろ面白い話してくれて、こちらこそありがとういいえ、ぜひジナちゃんのチャンネルにもやってみてくださいね。しますで、もう一つ聞きたかったんですけれども、食べ物には結構気をつけているっていうのがイメージはあるんですけれども、例えば私の場合だと結構こう食べてすぐお腹すくんですよね。結構もう食べたいって、なんか3時間ぐらい経ったら食べたい人なんですね。私もそうだけどで、こうもうちょっとその幅を長くして、何かそうやって消化しにくいもの、こう体に良くて消化ちょっと長くするものが、何か紹介おすすめとかあれば、ぜひ。それはちょっとなんというかな、まあ、当たり前かもしれないですけど、白米ではなくて玄米を食べるとかね。玄米ですね。あと水を飲むのがすごく大事かな。水、私は言うのもあれなんですけど、私も同じく2、3時間ぐらい経ったらめっちゃお腹すく。そうですね。普通に食べるけど。で、普通に食べる。でもちなちゃんは多分こういっぱい体が動かしてるから。私デスクワークだから全然動かしてないの。でもこれだけ揃ってたら家ではやってるんですか？まあ、そう、朝起きたらなんか10分、うん、15分ぐらいの飛びして、うん、あとは仕事を始まるからずっと昼まで動かないよ。動かない。ずっとこう同じポーズ で昼はまあ、なんか適当にテレビとかでダンスのなんか動画とか流してやって、でまた夜までずっとデスクワークだから、
分かります。全然動いてないよ。動いてないんだけど、でも太らないですね。普通に太るんだけど、まあ、はい、あのまあやばいなって思った時に行動しないとね。でそれはどういう行動なんですか？だいたい有酸素、有酸素運動、はい、あと食事を、どっちかというとダイエットというか、まあ、まあ私は言うのはあれかもしれないんですけど、食事は7割、運動は3割、あ、食事が大事。あ、なるほど、私も結構そう思ってますね、うん、運動ももちろん大事ですけれども、もちろん体はあの動かした方がいいし、そう、まずは食事、まあバランス、バランスですよね。どれぐらい食べてるか、食べ過ぎたならそれは、うん、あのじゃ あの運動を増やさないといけないとか、そういうのもありますね。食べ過ぎたらそれを消化するっていう、そうですね、そうですね、燃やす、燃やす、うん、大事大事、うん、でもなんかいろいろやられてて、私最近全然ジムサボりっぱなしでジムは普通のジム、筋トレ、あ、筋トレやってますね、はい一緒に行きたい。おお、私行ってないけど家でしかやってない。そうなの、なんか面白そうになりそう、うん、なんか一緒にやろう。何やろう、今度行こう今度行こう、本当、うん、じゃあ今プランクって知ってる？もちろん、もちろん知ってる。今日はプランクの勝負しない？おお、じゃあやってみようか。やってみる？でもなんかティーナさんの方が絶対若いし、そんなことない。結構若いし、で何かすごくこう元気があって、何かそれでも動いてる方だと思いますよ。どうですかね、皆さん。どうですか。勝負しますか。じゃあやってみますか。なんか、まあ、そんなに期待しないで。でも頑張るよ。ベスト尽くす。私ベストちょっと無理か。あ、じゃあ皆さん応援してください。どっち勝つかな。でももう私はあの分かってるけど、一応頑張ってみよう。時間も見てみましょう。アンナも負けないように頑張って。オーマイゴー。じゃあやるか。ちょっと緊張はすごいです。お願いします。実はね、これ足がついてるっていう、全部膝が。そう、今はまだねついてるけれども。じゃあどう いきます。せーの、はい、はい、落ちなさい。8秒、落ちなさい。なんか今おでこでボーンってやる。だった、20秒まだ経ってないよ。すごい。あ、大きい、大きい、なんか入れてちょっと、あ、ダメか。ダメ。ちゃんとやりなさい。ポン。まだ35秒です。これを見るとさらに長く感じるわ。そうそうそう、もう私顔だもん、真っ赤だもん。ということは、私は落ちたら、クリスティーナはさ、すぐ落ちられるんだよね。クリスティーナは、オーマイガー。メイク、早く落ちないとダメ。やだ、もうちょっと頑張るよ。助けて。もう暑い、汗は多分すごい、ね、ちょっと、うん、今日は結構暑いから。落ちなさい。でもおばさん、おばさん頑張ってるね。いいな、おばさんちょっと強すぎた。大丈夫か。ダメ、もうもうダメ。じゃあこうやってした方がいいのね。でもわかんない、もう無理。頑張る。まあ2分まで、2分まで頑張ろう。もう2分まで行く。あ、無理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 。まだか。やだ、もう。やだ、痛い。痛い、痛い。
暑い、暑くなったからには頑張りましたね。頑張った暑かった。暑かったね。これはいい。でもなんか私結構これは昔は1分ぐらいやったりしてたけど、2分の台初めて行ったかも、うん、すごいブランクきついな。きつい。はい、皆さん勝負はいかがでしたか。まあもちろんちなの勝ちなんですけれども、いや私はギリギリだったよ。頑張りました。当たり前だけど、まあお若いし笑うんですけれども、まあきつかった。思ったきつかった。もうめっちゃ暑いし、でアンナさんはなかなか落ちないいつ知れるのだってずっと待ってた。いや実は私はそのティーナさんがもっと長く限界までどれぐらいかかるのかなってちょっと見てみたかったんですけれども、そんなことしない。何分までできたらいいなと思ったんです。あー残念はい、皆さん今日はここまでです。楽しかったです。皆さんありがとうございました。私もすごい楽しかった。ありがとうございます。ティーナさんのリンクもあの下に貼っておきますので、ぜひティーナさんのチャンネルも見てみてくださいね。あ、もしよかったらお願いします。はい、ではまた今度お会いしましょうね。バイバーイ。バイバーイ。